皆さんこんにちは、フーディーボーイです。今回は究極の寿司シリーズ第2弾ですが、とんでもないお店に来てしまいました。東京タワーの真下にあって世界的に有名な東麻布天本さんというお店です。こちらは2016年にオープンしてから半年でミシュラン2つ星をずっと取り続けていて、食べログゴールドも4年連続で取り続けているすごいお店です。当然ながら予約が超困難で1年に4回しか予約するチャンスがありません。僕は2年間ぐらいチャレンジし続けてようやく取れました。で、本日はそんな天本さんの何がすごいのか、どんな料理が出てくるのか、実際にどれぐらい美味しいのかっていうのをその日食べた全メニューとともに紹介していきたいと思います。動画の中身に入る前にもっと今回みたいな動画が見たいとか、このチャンネルを応援したいって思ってくれた方はチャンネル登録して次の動画が出るのを見逃さないでください。それではメニューを紹介していきます。まずはつまみから紹介します。最初はアマダイの骨とフグのヒレで取ったスープが出てきます。こちらは飲んだら全身にスープが染み渡るようです。ほんのりとアマダイの甘みがあってフグのヒレの香ばしさもあって旨味のすごいスープでした。旨味のせいか塩気があるとかじゃないのにいきなり日本酒を飲みたくなりました。ちなみに日本酒はお任せで頼めば天本さんのおすすめで出してくれます。しかも後からお会計して分かったのですが、お酒はこんなにすごいお店にしてはとても良心的なお値段で提供されていると思いました。なのでお酒好きな人は安心してお酒を頼んでみてください。次に白魚、こちらはすごく大きくって食べ応えがあります。びっくりしたのが普通は内臓があったりしてえぐみを少し感じるんですけれども、見ての通りこちらは内臓が全くなくって透き通った色をしています。なのでとても洗練された味わいになってます。白魚の旨味と心地いいぐらいのほんの少しの苦味が癖になります。食感もプリプリしてて個人的にも大好きな食材です。次は東京湾のヒラメ、こちらは縁側もついてきます。で、びっくりしたのが驚くぐらい舌触りが滑らかで水分量弾力のバランスが完璧って感じがしました。今まで食べた美味しいヒラメっていうのは基本的に寝かせてあってねっとりしてて旨味を多く引き出したものでしたが、こちらはおそらく素材自体がすごいいいからかそんなに寝かせてる感じがしなくて水分量とか弾力は程よいです。でも旨味はしっかりしてるし臭みは全くない、そんな最高の味わいでした。東京湾って聞くと都会だし汚いから美味しいものないだろうなっていう勝手なイメージでしたが、その固定観念が覆されました。次はしじみだしの茶碗蒸しとこのわた、こちらは食べる前からしじみだしの香りがすごくいいです。そしてそれに合わせるこのわたのクオリティがすごかったです。このわたはえぐみが全然なくってその代わりにふわっと華やかな香りとともに旨味と程よい塩気があって、それをふわふわプルプルの茶碗蒸しが包んでくれます。次は初ガツオ、こちらは天本さんの名物です。食べてみたらこちらもヒラメと同じく舌触りが滑らかでびっくりしました。しかも酸味がまろやかでめちゃくちゃ美味しいです。正直初ガツオって脂があんまり乗ってなくって無駄に酸味が強いっていうようなイメージがあったのであんまり好きじゃないなと思ってたんですが、こちらも見事にその固定観念が覆されました。次はボタンエビの紹興酒漬けとウニ、こちらも天本さんの名物です。化け物級に大きいボタンエビがですね最高に甘くて美味しい上にめちゃくちゃ分厚くってプリップリなので食べ応えが最高です。それにウニの甘みと紹興酒の複雑な香りと味も加わるのでたまらなく美味しいです。ボタンエビの卵も乗ってるのでプチプチした食感がアクセントになるのもまたいいですね。こちらはウニとタレを少し残しておいてくださいと言われます。なぜかというとエビを食べた後にシャリを入れてくれるのでそれをウニとタレに絡めて食べます。こんなに至福の味わいの一品を2度美味しく食べれるのは本当に最高だなと思いました。次はアマダイ、こちらもまた目の前で焼いてくれます。鱗ごと焼いていてパリパリした食感とジューシーな身が大変食べ応えがあって美味しいです。実際の音をお聞きください。次はあん肝、こちらは生チョコみたいに滑らかで濃厚です。普通はあん肝といったら少しえぐみがあったりちょっとパサついた食感があるっていうようなイメージですよね。多分ですがこちらのあん肝は素材がいい上に脂が乗ってて旨味の強い部分だけを使っているから濃厚で滑らかになるんじゃないかなと思います。しかも血抜きとか筋の処理をすごく丁寧にやってるのでえぐみとか臭みが全くないんだと思います。次はフグの白子のリゾット、こちらは完璧な火加減で焼かれて
ています。外側は香ばしく焼いてあって少しだけ弾力がありますが、見ての通りぷよぷよなので、中は割ってみるとトロトロの半生です。ぐちゃぐちゃに混ぜてリゾットのようにして食べるのですが、フグの旨味がめちゃくちゃ強い超贅沢なリゾットになります。こちら実は生海苔が隠れていて、少しだけ磯の香りが加わって相性も抜群でした。以上でつまみが終わりです。どれも他の店ならこのためだけに行きたいと言わせちゃうぐらいのスペシャリテ、看板メニューのことですね。で圧倒されてしまいました。天本さんは海という老舗の名店で寿司の修行をされていますが、それ以外に日本料理の名店篠原さんや祇園の佐々木さんでも修行されていたそうで、それもあってか普通の寿司屋のつまみのレベルをはるかに超えていると感じました。ここまでですでにとんでもない満足感ですが、いよいよ握りに入ります。まずはカスゴダイ、まだ小さいタイのことですね。柔らかな食感とほんのりとした甘みを感じられました。普通カスゴダイは筋目しますので、こちらも筋目してると思うのですが、それが全然わからないぐらい酢のきつさを全く感じません。そして臭みも当然のようになくって、本当に洗練された味わいでした。柚子の皮を少し削ってかけてあり、ちょっと爽やかさも感じる味わいになってます。次はイサキ、この日一押しの素材だそうです。大将のインスタグラムでめちゃくちゃ脂が乗ったイサキの写真を事前に見ていたんですけれども、実際に食べてみると歯ごたえは少し残ってて、噛めば噛むほど脂が出てきて溶けていくような味わいです。こちらは一瞬だけ漬けて余計な水分を抜いているそうです。普通は塩を振って水分を抜いたりするんですけれども、それだと身が崩れてしまうからだそうです。こんなに美味しいイサキは食べたことはありません。次は缶抜き、サヨリのでかい版のことですね。こちらは臭みのない青魚みたいな味わいでした。すっごい肉厚で食べ応えがあるんですけれども、サクサクとしてて歯切れもすごい良かったです。次はイカ、こちらは表面はねっとりしてて、中心部分は歯ごたえがあってめちゃくちゃ美味しいです。歯ごたえがあるといっても隠し包丁を入れてるからか素材がいいからかわからないんですけれども、サクサクと歯切れがとてもいいです。なので食べ応えのある食感もありつつ、ねっとりとシャリを包んで混ぜ合わさる良さもあって最高に美味しいイカでした。次は中トロ、こちらは人生一美味しい中トロだったかもしれません。食べたらですね、ホロホロと細かい繊維がほどけていくような柔らかさです。しかも、中トロなので当たり前ですけれども、脂と赤身両方の味わいがあります。で柔らかいので、その味わいがシャリと一気に混ぜ合わさって食べた瞬間から幸せになります。次は大トロ、こちらは脂がしつこすぎず程よいです。そしてびっくりしたのが、筋を全く感じないのに少し歯ごたえがあって大変食べ応えがあります。よく大トロといったら油だらけで食べたらすぐになくなってしまうっていう感じですが、こちらはそうじゃないのでとてもいいなと思いました。次に赤身、こちらはマグロの中で一番うまいから一番最後に持ってくるというふうに大将が言ってました。確かにまろやかな酸味になっていて、脂は一番ないけれども旨味が一番強いなと思いました。そして食感もとても柔らかいです。普通の赤身とはレベルが違いすぎて、目隠しして食べたらマグロの赤身と分かるのでしょうかっていうぐらい次元の違う美味しさでした。次は小肌、こちらは1貫で1尾分を使っているそうで、これもすごく食べ応えがあります。浅く筋目しているので酸味は全くきつくありません。小肌に塩締めと筋目をするのは臭みを抜くためと言われてますが、こちらは浅く締めてあっても臭みは全くありません。小肌って酸っぱくって苦手っていうイメージの人いるかもしれませんが、そういう方は小肌の概念が変わっちゃうかもしれませんね。次は鳥貝、こちらは70度ぐらいのお酢と温塩水に一瞬だけくぐらせて臭みを抜くそうです。確かに見た目からしても生の鳥貝だと表面にぬめりっぽさがあって、おそらくそれが臭みの原因なんですけれども、こちらはぬめりがあるように見えません。で実際に食べてみると確かにピュアに貝の甘みだけが残っているような味わいでした。まだサイズが小さい方とおっしゃってたんですけれども、それでも肉厚で食べ応えもあります。次はサクラマス、こちらは中トロに似た柔らかさで同じく繊維がほどけるような食感でした。中トロと違ったのはそこに加えて滑らかな舌触りがあったなと思いました。程よい脂と臭みのないみずみずしさで最高に美味しいマスでした。次は車エビ、こちらは名物ですね。落ちそうで落ちないギリギリのところに置いて出してくれて、身が皿からはみ出すようなパフォーマンスです。落ちないのは握りが安定しているという証拠なのでしょうかね。見た目よりめちゃくちゃでかくて肉厚
スです。食感はプリプリとホクホクの中間で一番ちょうどいい感じです。味わいはとにかくエビの甘みがすごく強くって甲殻類好きにはたまらない一品です。次はウニ巻きです。こちらは海苔が主役と大将がおっしゃるぐらい高級な海苔を使ってるそうです。確かにめちゃくちゃ香り高くって香ばしくってウニとの相性が抜群です。ウニ自体もめちゃくちゃ美味しくってすごく甘くって旨味が濃厚です。ウニの食感はトロトロなのでこの高級な海苔とシャリにうまく混ぜ合わさって最高です。最後にアナゴが出てきます。こちらはめちゃくちゃ柔らかくってほんのりと香ばしさが残っています。爪タレのことですね。これが甘めなんですけれども山椒が乗っていてその爽やかさで甘さが調和されてるっていうような感じです。そして最後に味噌汁と玉が出てきて終わりです。味噌汁は山椒が入っててとても爽やかな味わいです。玉はケーキとかより全然美味しくってびっくりしました。めちゃくちゃ柔らかくってクリーミーになってて、例えるなら食感はチーズケーキの味はカステラって感じです。普通の寿司屋の玉は山芋を入れて作るところ、天本さんはこの食感を実現するために山芋を入れずに低温でじっくり焼き上げるそうです。以上が天本さんで出てきたメニューでした。最高の料理を提供するため自分が美味しいと思うもの以外は出さないそうで、天本さんのメニューは毎日変わるそうです。そうは言っても看板メニューのマグロとエビはおそらく毎回出ると思います。でこれだけすごいお店だと当然予約はめちゃくちゃ困難でお値段も張りますが、どの品も最高級に美味しくって素材調理ともに一切の妥協を感じない最高の体験でした。なので普通のサラリーマンの僕的には背伸びした価格帯だったんですけれども、それでも何度でも行く価値ありだなと思いました。なので最高の食材を使った極上の寿司を食べてみたいという方はぜひ行ってみてはいかがでしょうか。そして美味しそうだな、行ってみたいなと思った方は高評価とチャンネル登録をお願いします。それではまた。